ラギジョンです。ということでね、今日もやっていくんですけど、今日はね、クラロアリーグ、世界大会のね、試合を解説していきたいと思います。ということでね、最初に、2v2 ですね、2戦。そして、麦の試合を、2戦ね、解説していきたいと思います。今日はね、初戦のトライブゲーミング戦やっていきたいと思います。今回、2v2 ですね、まあ、勝ち試合だけで、1v1 も、麦の試合もね、勝った試合だけ解説していきたいと思います。なんですけど、まあ、今回ですね、俺らが、ロイジャイの、スケラですね。うん。キョロイスケラ。で、相手が、バルーンスケラだったかな。確かそうですね。うん。で、なんですけど、今回ね、2v2 の基本のことをね、もう戦略とかね、まあ世界大会終わったんで、いろいろね、もう俺、解説動画でも話せなかったことを話していきたいと思うんですけど、まあ、とりあえずね、結構見てる人にもわかると思うんですけど、2v2 って、結構まあ、すべてのデッキに勝つには、まあ、雪玉、ウッド、そしてファイアーボール、そしてもう一枚が、まあ、ポイズンか、フリーズか、まあ、ライトニングお好みみたいな感じなんですけど、まあ今はちょっと環境的に若干ライトニングが強いかなっていう感じがしますね。そのなんかハンターとか、まあマスケとかがやっぱ 2v2 だとちょっと多いんで、そうなんですけど、あとベビダルとかね。なんですけど、今回、まあウッド行きになるかなって思ったんですよ、初戦相手がね。なんで、で、この番、今回ね、フリーズトルネ番ですね。っていう番では、まあバルーン単体高回転のランバーバルーンとかが基本的にはない。そして、スケラが主体の戦略も基本的にはない。ですけど、まあ、バルーンスケラ、そして、キョロイスケラですね。はあるっていう感じの環境ですね。まあ、なんでね、まあ、とりあえずガン待ちして。まあ、相手がね、まあ、バルーンスケラか、まあ、初戦は、ウッド雪玉の、まあ、バルーンスケラか、キョロイスケラが来ると思ったんで、まあ、俺らはそこで、相手がもしかしたら、や、アーチャーを、採用するかもしれない。まあ、同じ思考になるかなと思ったんですよね。そう。で、結構細かいのが得意なんで、ワンチャン枯渇とかも使ってくるんで、アーチャーが、来るかもしれない。そして、まあ、高回転のね、まあ、バルーンが2枚入ってるデッキは絶対にないということで、この番ではね、雪玉じゃなくて、俺らはこの、初手でね、もう世界大会だから、ちょっと迷ったんですよ。なんですけど、ここでね、呪文をね、俺らは、ウッド雪玉、アンパイじゃなくてね、攻めの、ウッド、ヤナメにしたんですね。うん。にすることによって、まあ、バルーン自体はちょっと守りにくくなるものの、攻めではね、スケラとか打った時に、アーチャーとか、まあにはめちゃくちゃ刺さるっていう感じでね、そう。で、こういうところも結構ファイボとか、打っていって、まあダメージを稼いでいくって感じですね。で、やっぱりアーチャーいて、ああ、いたいたいたっつって、そう、打って打って。まあこの時点でね、割とね、こう、俺らが、まず、デッキの相性をめちゃくちゃ取ってるんですよ。まあ相手はウッド行き、そしてこっちは、ウッドやなめの同じね、キョスケが2枚入ってるスケラデッキなんで、そうなんでね、まあ俺らが絶対にミスしなければ勝てるっていうところで、まあ一回攻め終わった後ね、そう、敵陣にキョスケが踏み込んだらロイジャイっていうね、そういう、サイクルを作ってましたね。で、まあアーチャーに対してこういうとこでも矢ダメ打っていくと。さあさあさあ、まあ、ちょっとあれね、キング、手とか震えてたらね、一押し入れてキングいっちゃって、まあ練習とかでもたまにあるんですけど、まあ本番ではね、より練習より注意してね、やってましたね。まあそんな感じで結構ね、序盤に有利取って、まああとはね、相手が、まあ多分この感じランバーが入ってるんで、まあ、キョロイスケラって基本的にね、ランバーが入ってないんですよ。そう、なんで、まあ、真ん中のこのキョスケとね、トリトンの誘拐試合をしてから、まあその後イチャイチャが終わってから、ここね、やっていくって感じですね。さあさあさあ、そんな感じで、まあ相手がキョスケ来るんで、まあ、このハンター逆サイド持ってってもらうが、ここですね、まあアーチャーとボムタワーを配置して、あとはラトーネガイって感じですね。そう、でまあここで雪玉が俺らないんでね、こういうところで雪玉じゃなくてファイボー打たなきゃいけないっていうのが、まあちょっとね、バルーンに弱いっていう言っているところではあるんですけど、そう、こういうところね、本体雪玉で抑えれるんですけどね、まあそれがまあ、攻めに強くなる分、まあ守りではちょっと弱いっていうのが、まあ柳波の特徴ですね。うん。まあそんな感じですね。で、まあここトリトンカバーのスケと、まあトリトン真ん中寄せて。まあトリトンこうやって逆サイに出すことによって、トリトンこのようにね、逆に歩いていくんで、キョスケの爆発にね、まあ今ちょっと止まっちゃったんで巻き込まれたんですけど、巻き込まれないんですよ。そう。まあそんな感じで、こうね、キョスケ、まあ、クイッて止まるんで、ね、そう、で、ここも俺がね、ボムタワーとアーチャー、配置係ですね。で、ラットにあとは、お願いっつって、まあここはでもね、キョスケの爆発に巻き込めたんで、まあ、そうですね。で、ここでロイジャイ出していって、一応ここでね、そう、
トリトン警戒のスケですね。まあ結構やっぱ終盤のロイジャイとかは呪文添えられて止まんなくなっちゃうんですよ。なんで序盤の方はトリトン読みされたらちょっとリスクが高いんで結構低めにトリトン置くんですね。トリトン読みのスケとかアーチャーをやられてもいいように低めにスケを置くんす、トリトン置くんですけど、まあ、終盤は結構ねそのゼロダメージに防ぎたいんですよ。相手は絶対一節とか呪文打ってくるんで、まあ、だから結構高めにねトリトン出されることが多いんですね。まあ、だからそういう、まあ、終盤こそねよりこうトリトンケアのスケとかアーチャーを出すことが大事になってますね。そう、まあこのデッキはね結構役割がはっきりしてて、まあ形組めたらスケラかロイジャイどっちかまたは両方打つみたいな。そうですね。まあそうなんですけどね、まあこの戦術ほぼミラー、あ、まあこれですね、まあサブユニットはほぼミラー対決ですね。まあマスケベビー、そしてハンターアーチャー、まあもう空の役割まで同じですね。でまあ相手はね、まあランバー入れてる分コストがちょっと重くなってるよーっていう感じでね。そうで、だけど、ま、やっぱね柳雨の採用がマジでかかったですね。本当に本番前にこう4人で話し合ってたんですよ。そう、天狗と焼き鳥とね。そうなんですけど、そう、まあここでね1個ね余談を挟んでいきたいと思うんですけど、3位決定戦で結構天狗と焼き鳥を採用したじゃないですか。でもあれもこうなんか最後だからこうなんか結構コメントとか俺結構見るんですけど、そう最後だからなんかあれラットレイキじゃないみたいな感じで結構言われたんですけど、もう練習の時点でね結構俺らこの当日とかも練習でねなんか天狗と焼き鳥負け越したりしてて、普通にそうで結構カリカリしてたんですけど、そう負け越したりとかしてて、だからね天狗と焼き鳥、まあ、本番ではちょっとミスはしちゃってたんですけど、練習ではね俺らより勝ち越してる人が普通にめちゃくちゃあったんですよ。そうなんで、まあペインが来たら天狗と焼き鳥で、SK が来たら、ラットライキっていうのをもともとこうね、決めてたんで、実力でね、そう。だからまあ、3位決定戦とか関係なくね、そうやってたっていうのをね、ちょっと皆さんに分かっていただきたいと。いったところで、次の試合通していきたいと思います。さあ、ということで、ね、次の試合いきます。よいしょ。なんですけど、まあ今回ですね、そう、で、さっきね、相手が、まあ俺らがね、まあ結構デッキの読み合いとかもあったんですけど、まあ、アーチャー、俺らが柳雨入れたんで、アーチャーを入れなかったんですよ。そう。っていうこ、そこら辺のね、こう、サブユニットの構図の読み合いとかもあり、今回、まあ、相手は、多分だけど、アーチャーを、もう今まではね、アーチャーを入れて柳雨を入れないパターン。そして、アーチャーを入れないで柳雨を入れるパターンで来たんで、次はね、もう、アーチャーを入れて柳雨を来るだろうと。いう感じで、ね、ワンチャンミラー対決になるといったところで、まあっていう話もね、ほんと事前にしてたんですよ。ほんとにね、そしたらマジでね、もう綺麗にミラー対決ですね。呪文の配置まで全部一緒っていう感じでね、さあなっていったんですけどね。まあ今回の、まあキョロイスケラ対決ですね。うん、でまあポイントとしては、やっぱりこのトリトンですね、キーカード。まあトリトンに対してこう、いい感じにライトニング当てれるかとか、まああとはトリトン対策のこう、スケとか、まあアーチャーを端前に出して、こう、キョスケを引っ張られることをね、まあ防止できるかとか、まあそういうところですね。まあそこら辺のこの端前の攻防で有利を取ってからの、まあ今日、ロイ、スケラなんで、そう。まあそこでまずね、いきなり攻めたりしたら、やっぱ相手が、まあ、防衛が下手だったら全然通るんですよ、それでも。なんですけど、絶対に相手が上手いと、その先に攻めた方がね、雑に攻めた方が負けちゃうんですよ。でより本当に完璧な形を作ってから、攻めなきゃいけないと。いったところでね、そう。まあそんな感じでね、まあ序盤はこんな感じで本当にこのイチャイチャがね、まあそう、このスケラは一回こんなこと言った後でね、攻めちゃってるんですけど、これはね、呪文を絶対に添えないっていうね、そう、で、相手がユニット2対1を固まったら、後でね、呪文を通って、スケラを打つ、通す呪文じゃなくて、このようにね、スケラが打ち終わった後、相手がユニット固まった後に呪文を打とうっていう感じの、まあ、手札回しのスケラですね。だからスケラに対しては呪文は添えないっていう、感じの、ちょっとなんか何言ってんだこいつっていう感じではあるんですけど、まあ、この相手のライトもうまかったな。ちゃんとユニット3体に打ってきて、まあだけどね、まあそうなるのはちょっと分かっていたんで、端っこにね、そうユニットこんな感じで配置して、まあこのウッドもいいですね、一発も打つ前に。そうで、まあここ一発もらっちゃうんですけど、まあまあせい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 と、いったところですね。まあまあまあこうなっていったんですけど、まあまたこの序盤のねイチャイチャが始まるという感じなんですけど、そう、まあ序盤にああやって攻めるなら本当に呪文を添えないっていう様子見でしかね攻めれないですね。でここのハンターは結構良かったですね。これここでトリトン溶かすことによって、であと巨石が内側寄ったんで、この爆破に当てることができたんですよね。そう、で相手は結構ね、なんか結構雑に攻めてきたんですよ、ここら辺。そうなんで、まあ一回この真ん中寄せと端っこ揉めた、まあこれも練習しましたね結構。
そうで端っこに寄せての、そうでそれでミリノコリキョスケの前にね、あえてロイジャイをつけてスケラを打つ。でそしてまあトリトンで引っ張られるけど、まあロイジャイは生きるという感じで、このハンターも死ぬ。でアーチャーに対してこのようにね矢なめを打つという感じで、まあ完璧な形を作るとやっぱり入る。うん、で相手は結構2連続ぐらいで攻めてきてたんで、だんだんこうねユニットが残りつつもエリアドも取れつつっていう感じでね、こっちとしてもいい形ができたんじゃないかなと思いますね。いやでもね、この試合ね皆さんに見てほしいポイントがあるんですよね。俺本当に、ね、褒めてほしい。この試合ね、あの2日目はねラットがね、あのマジライトニングとか超神がかかってたんですよ。そうなんですけど、1試合目ねここも見てほしい。そうなんですけど、ここね一回俺がボムタワー、こうライトニング絶対に来るタイミングでボムタワーをね当たらない位置に出してるんですよ。これも偉いっすね。逆サイだから絶対来ないだろうっていうところからの、あえて来る読みのみたいなね。そうでここでアーチャー、これ見てほしい。ここにあのトリトンが絶対来るからアーチャーを出してるんですよ。で俺の手札に今アーチャーとスケがあったんですけど、先にアーチャーを出したっていうのもあの偉いポイントなんですよ。そうでここであのスケとか出したらワンチャン、そのなんだろう、スケ読みのベビダルとかが真ん中に来た時にやられてからすぐ引っ張られちゃうんですね。そうロイジャイが。なんですけどアーチャーだとそういうなんか真ん中の読みユニット、読みハンターとかにもこう読みボムタワーとかにも当たっても一発耐えることができるんで、まずねアーチャーで何をどんな形で防衛が来るか様子見することができるんですよ。でしかももしトリトンが来なくても攻撃に加われるっていうね、本当にねこのアーチャーを褒めてほしい。でロイジャイでスケラ打つんですよ。であとはラットがライトニングを打つ、ハンターと、まあ、もう一体出てくればラッキーぐらいなライトニングを打つっていうところが決まってたんで、俺はこのロイジャイ出してアーチャー出して、あとはラットお願いで端前をね、攻防をね、もう僕が頑張らなきゃいけないといったところで、相手が上手いからこれ絶対なんだろう、ウッドベビドラとかか、もしくはリアナアメが来ると思ってたんですよ。だからここでアーチャー出したと思うね、ここにスケを構えてたんですよね。そう、それでここでリアナアメが来ます、はい、アーチャーに来ました。でスケを出してるんですよ、ここに。で今回のスケはロイジャイの後ろにつけるスケじゃなくて、セッパすることによって逆サイにこのようにねトリトンを歩かせるんですよ。でそうすることによって何がいいかね、歩かせることによってトリトン逆に行くんで、もしこのスケをねボムタワーとかに処理されてもトリトン逆に行ってるんで、もうロイジャーを引っ張られないんですよね。そう、そんな感じでここでねライトニングもラットに打ってもらって、さあロイジャーも残ってるからユニットも出さなきゃいけない、でもスケラも通るで、ファイボでグッドゲームといったところでね、いやーこれねー結構ね、いやコメントででもちょっといたっすね、2人ぐらいね気づいてる方いたんですけど、いやマジで褒めてほしかったこれは。いやもうねめっちゃいいアーチャーと好きなんですよこれ本当に。いやでもねラットがね毎回こうね、ライトニングの攻めながらもねライトニングのエリアを残すのも結構大変で、俺がライトニング逆に打てなくて、そういう端前の攻防の方がやりやすいからラットにね毎回ライトニングを握ってもらってて、全部の試合見てもらえれば分かるんですけど、俺ライトニング握ってないんですよ。そうラットにライトニングを握ってもらって、やつはね攻めの時のエリ管理が上手いんでね。そうで俺はあとはその端前ね好きなようにやるっていう感じで、そう、まあ、役割分担ですね本当に。それはねライトニングのエリが残せないんですよね攻めの時に、だからもうねラットに全部任せてますね。そうまあこの矢波もいいですね。そう世界大会今回初戦全部ラットが矢波握ってたんですけど、ここでね全部アーチャーに対してちょっとずれたりもしないんです。1マスずれたらキングギドしても大事故起こっちゃうんで、ね、まあね本当にね机ぶったときましたね本当に多分 KK よりも叩いてた俺の机のぶったとき、これマジでね叩いてたな。まあそんな感じで次に麦の試合を解説していきましょう。さあということで、ね、麦の試合を解説していきたいと思います。まあ俺なりにね意図を汲み取っての、解説なんですけど、まあ割とね気づかれてなかったところとかもあったのでね、そこをね麦はこういう意図があってこういうユニットを出したんだよとかをね細かく解説できればいいなと思ってます。ということでいきます、よいしょ。まあ初戦ですね、これはジュピターキングが親衛隊バルーンで、麦が、親衛隊ロイホグですね。で、相性は完全に麦が取っているかな、これは。うん。で、親衛隊バルーンね、焼き鳥が真逆のマッチアップあったんですよ。アジリスが、トライブのね、アジリスが親衛隊ロイホグ。そして、焼き鳥がね、親衛隊バルーンっていう真逆のマッチアップもあって、すごいボッコボコにされたんですよ。でも相性がね、まあ、きついんですよね。そう、同じように合わせるとやっぱ死んじゃうっていう感じで。まあ、だから親衛隊のぶつかり合いがあった後に、こっちはね、死なないユニット。ホバ、そしてね、
ザッピーがある。で相手はそのホバを潰すユニットがないんですよね。ハンターとかまあなんだろうな、ベビドラとかメガゴがいないん でインドラを当てれるんですよ。でもインドラはザッピーに弱いんで、橋前のホバにインドラを出したとしても、それを見のね、まあ見てからザッピーを出されたら、そこでねあのインドラが死んじゃうんですよ。でホバもザッピーも残ってグッドゲームって感じになっちゃうんで、ね、結構厳しい戦いなんですけどね。まあここね、あの見ていってほしいなと思います。まあ決心兵隊ですね、ここは。まあ相手が攻めてきたんで、まあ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 一回後ろから入るといったところなんですけど、ここの後ここか。でもここで結構もう勝負きましたが、でここなんですよ。そう、麦のねうまいポイントその1、めっちゃ注目してほしいんですけど、ここね麦の手札が今ファイボロイホグザッピーホバなんですよ。で結構こういう時ってまあ相手がねまだもう1枚のサブユニット何も出してないから、麦はファイボのエリを残しつつ4エリを避けるっていう状態なんですよね。そうなんで、まあ基本的に低めにアーチャーとかが来るから、まあここはザッピーセパとかねしがちなんですよ。で両サイ見てからバランス見てからロイホグ追加とかねしがちなんですけどね、ここめっちゃ麦のねいいポイントその1、はい、ここ見てください。ホバから出してるんですよ。でこれのね何がいいかってね、相手の手札今ねあのバルーン、そしてまあ呪文系とインドラなんですよ。そうってなっていて、まああとは手札回してアーチャーが来るかなっていう感じなんですけど、ここでホバを出すことによって相手の手札的にはこの場面ですよ。この場面を見ると最前提がね、ホバに対してインドラを当てることなんですよ。そうなんですけど、麦はねあえてそれを知っていてホバから出して、なぜかこのインドラ来るタイミングでザッピーを出してるんですよ。でも相手も上手くてこの誘いには乗らなかったんですけど、この誘いに乗った瞬間に相手はもうグッドゲームが待っていたっていう感じなんですよね。まあそこもあったんですけど、まあちょっとねここら辺であのぶち押して、そうでここら辺入って、でエリーハークも完璧ですね。そうここはもう竹が変わるっていうの分かってて、ロイホグをね、こう追い越すように出していると。でジュピターキング選手も陸撃がないといったところで、これはねこうランバーをね単体出してるんですけど、麦は最小限で抑えて左側にねもう一体ホバかな追加して、そうでもこれはインドラとかマーチャンのエリがないといったところで、ホバがねもうタワーに刺さって、もう数秒グッドゲームですね。ここにもね結構まあまあ言うたらね、そう最初に親衛隊戦展開してからもうすでに有利だったんですよ。すでに有利だったんですけど、まああそこにのねあの出す順番とかにもねこう細かい技術があったんだよっていうところをね、まあ、これは結構ねあのすぐ終わっちゃってて、なんか草みたいな感じになってたんで、まあこういうねすぐ終わらせる時にもこう細かい技術、そしてエリアワークしててちゃんとねロイホグを追加したところとかもねあったんだよっていうところをね、皆さんに知っておきたかったと。麦のポイントその1でした。はい、ってことでね次の勝ち試合に行きたいと思います。さあということで、ね、次の試合行きたいと思います。ジュピターキング対麦ですね。まあここはセット中の、1勝1敗ですね。うんっていう感じで、これ勝ったらポノスは勝ちで、もし負けたらこの、ね、次に引き継がれるといったところで、そうですね。で麦のデッキは、ウルトラスケラ、うん、ウルトラスケラっていうね、そうウルトラカードがめちゃくちゃ詰まってる、スケラデッキですね。でジュピターキングはババゴヤの遅延スケラですね。そうで、まあマッチアップで言うとウルトラスケラの方が 6-4 ぐらいでいいかな、うんっていう感じですね。そうなんですけどね、これめちゃくちゃね、あの麦の解説しててね、あのこれ言うのもまあいいと思うんですよ、いいと思うんですけど、ジュピターキングがマジでうまかった今回。結構ねこれ、あそうだ、ババ小屋じゃないんだ、檻だから結構麦もね、マッチアップじゃそんな変わんねえな檻だったら。そうですね、そうなんですけど、やっぱね、そうここはまあそうベビーから入って、まあ、もしねスケラ打たれてもインドラとかっていう感じですね。でここ相手が1回遅延、あトルネでねキング起動ちょっとミスっちゃったんですけど、でここはねやっぱねインドラを端前に足してからのスケラっていうのがね相手はどうしようもきついんですよね本当に。でもここも上手くてタルババでインドラ竹取るんですよ。ここそう竹取って、ででもボーラーのね竹はちゃんと体力の高いナイトにすることによって、その先に体力の低いババからインドラタゲ取る、でインドラがババを焼き切ったらちょっと減っているナイトにタゲ取るという順番だと、まあ、ボーラーとインドラの形をもう一番最適解ですね。そうババと、まあ、ナイトだけで抑えられるっていう抑えれるっていう。でも麦のねこの攻め取るねうまかったですね。今そのナイトをバーンって前に行くことによって取るでね、そうボーラーのダメージがね、まあ、数発入るっていう感じで結構うまかったですね。さあここねボーラーを出していって、まあこのアイスビーズがねこの檻をぶっ壊すんで、まあボーラーを後ろから出すといったところで、ここは後ろから麦は左にベビーですね。そうで端前に対してこうやってねインドラで蓋をしていくっていう感じですね。
これもうまいんだよね。このトルネの何がうまいかってね、まあ、インドラを一瞬剥がさせるっていうのもそうなんですけど、このベビドラが自分のね、麦のベビドラが相手のベビドラにねタゲが行くんですよ。でそうなることによってね、何がきついかってね、スケラ受けにもう一枚出さなきゃいけないんで、そうするとまたね、ジュピターキング側が低めアイスウィズとか、まあ、低めのナイトとかでこう数倍に被ってるユニットをね、全回収自陣ですることができるんですよね。そう、まあそんなこともあってね、そうそうそう、これはね本当に、で結構ね麦がこう端前に達したんでね、スケルがめちゃくちゃ入っちゃうんですよ。だからね、このね攻め取るでもねたくさんの、ターンと技術がね詰まっていますよという感じですね。さあさあさあ、まあ、ただこのね、ただ相手の許容もうまいんだよね。これほんとなんかその全てをさ、この最小限に抑えて、まあそのくらいのダメージなら許してやるかっていう、でダメ、まあちょっとエリアド取られてるかまあいいや、しゃーなしやなみたいなところもねうまいんですよね。だからここですね。でまあインドラとボーラー結構相手からしたら絶望的なんですけど、そうまたこれですね。タルババを後ろに転がしてタゲを取って低めに出すユニットを延命すると。でまあここは防衛ポイズンかな。でインドラはこのねミリ残りのまあアイスウィズの後にタゲ取った後にベビドラを出すとで麦がこのねベビドラを手前に吸ってって感じですね。そうでまあでもトルネ使っちゃったんでこのキング起動できないんですけど、まあ、左側がねこの1100までダメージ食らってるんでね、まあ、許容するっていう、これもいい許容ですね。でこのトルネがやべえ、もう一枚ね端前に来るんじゃねって感じで、ちょっとこっち側のねにも入っているトルネですね。でここでねまた500ぐらい食らっちゃうんですよ。でもジュピターキングは攻めポイズンした瞬間に麦のねスケラフリーズでパキーンで終わっちまうんで、攻めポイズンができないんですよ。そんな中でこの500を削んなきゃいけないっていうところで、まあ、若干この状態でも麦がちょっと有利かもしれないという感じなんですけど、ここでもね攻め取るね、いやーうまい、これうまいなー。さあ入る、もう一発入るかっていうところでギリ入らんという感じで、ね、でこの攻め取るのも相手いいんですけど、でこれアイスリーズ受ける。でここでなんですよ、ここで、ここで結構落ち着いてしまっているポイント。そして麦は攻め取るのがないんで、このねベビドラを入れることができないんですよ。そのなんだろう、ベビドラのね範囲をアイスイーズとタワーをかぶせて入れることもできない。で麦の選択肢としてはね、ここでまた守りに入るかみたいな、まあ、ところではあると思うんですけどね、ここでフリーズなんですよ。麦がねギリギリの、しかもワンチャン相手が逆戦にユニット出してくんじゃないのみたいなタイミングでね、フリーズ出すことによってここでね、そうでフリーズ打ってからスケラなんですよね。いやーそう、これでグッドゲームといったところで、そうね、あの麦もねこうガッツポーズしてましたね。いやーこれもね超ギリギリで、もしここでベビドラが負けてたら相手はね端前ナイトからのスケラを打つことができて、ワンチャンね持っていくことができた、攻め取るねとか、まあその後ベビ追加からの攻め取るねとかでワンチャン持っていくことができたかもしれないんだけど、そのフリーズを入ってから、そしてからスケラを打つ、これがもうたまんねんだよって感じでね、さあ勝つことができて、1日目はね、まあ、割とあのセット間ではね全部2-1、3-2、2-1で競ってはいるものの、そのセット単位で見るとまあ 3-0 ですねっていう感じで、まあ割といい試合ができたんじゃないかなと思いますね。いやーでも麦のその勝ち切る力、キングオブザヒルとかでもね結構やっぱ残り1人とかだったんでほぼ確定でこう抜いてくれるんですよ。いやーそれがでかいですね本当に。さあそんなところでね、まあ1日目のね解説が終わったんで、まあ、もしねまたやってほしいという声があったら2日目のそうですね、あとチームクエスト戦と、まあ、ペイン戦もね残っているので、まあ、そこら辺も解説していきたいと思います。ということで、ね、また次の動画で会いましょう。バイバイ。